はい、今ね、青森県の八甲田にいます。もうそろそろね、紅葉も始まってきてますね。非常に綺麗ですね。いい場所はですね、地獄沼っていうちょっと場所なんですね。すごく怖い名前ですよね。ただ沼自体はすごいね、エメラルドグリーンで綺麗です。100年前の八甲田山の火山活動によって、形成されたということですね。魚が生息できない強酸性で90度の熱湯が毎分2700リットル湧き出ているということです。底なし沼と言われているそうです。それでこの地獄沼なんでしょうね。近づいてみますね。ここから行けそうですね。色は綺麗ですね。とても地獄には見えないですけどね。向こう側の方でね、ちょっと湯気が出てますね。ちょっと面白いコントラストですね。湯気とね、紅葉と一緒に見れるという。まだちょっとね、早いんですけど、でも徐々にね、色づき始めてますね。暑いって書いてるんですけどね、ちょっと触ってみたいと思います。ここちょっと危険ですね。ここちょっと触れそうですからね。よく見るとね、なんか硫黄の匂いしたりとか、なんかそんな感じですね。ここはちょっとそんなに暑くないですけど、ぬるいって感じですかね。でもあっちはね、湯気が湧いてるんでね、もしかしたら本当に暑いかもしれないです。底なし沼だとか地獄沼だとかって言われてるくらいですから。こっち側行ってみましょうね。あ、こっから見るとね、より綺麗ですね。全体はこういう感じですね。湖面に木々がね、映り込んでますね。おそらくここは紅葉の名所らしいです。はい、以上ね、八甲田にある地獄沼でした。ご視聴ありがとうございました。